味わっちゃおうかななんて思ってます。ドキドキする。同じ班になる。カエさんと同じ班に。へへ。結果を発表します。いいですか？アカデミーを卒業したらで一丸となってチームワークを深めてくださいね。だから安心してね。言っておくがこれは俺の。花先生もチームワークが大事って言って。いいが、俺が任務で護衛。でも私なかなか眠れなかった。私も。班でリーダーを決めてください。うちらは。では頑張らせていただきます。中の前に体力全部使ってどうするのソウル。っていうか、お年寄りでしょ。そっか頼んだぞリーダー。ちょっと待て、奴らに当たっちまった。全員を総合してポイントを与えます。一番となった班に小梨君。私の実力見せますわ。できるようになると思うわ。ルールを説明しますね。人が入ります。ではよーい。僕なら楽勝。ひまわりちゃんありがとう。大丈夫？ちょっとカワキ君、君が早く登る。結果を発表します。やったー。2位はカエさんがリーダーの A 班。最後の最後に A 班に抜かれちゃいましたね。最下位って班として評価さ。敵か。危ないからあっち行ってるんだよ。1位は頑張ったからだよ。今度はうちの班が2位で投げてましたわよね。じとよ。ではみんなでお昼ご飯。こんなもんね。レシピは材料と一緒に。初めて？さすが王室育ちですな、姫君。けどお城では各国の有名な料理人がご飯を作るよ。いや、玉ねぎに弱すぎんだろ。私がやるよ。ありがとう。たくカイさんのことを狙ってるって。ちょっと待ってカワキくん、違うの。なカイを狙ってるって。英樹くんだよ。あ、なんだよそれ。恋バナだよ恋バナ。けどその虫。あ、なんだ。カワキくん、ひまわりちゃん。カレーもない。早く食べようよ。僕らは玉のはずだけど。どこにある？まだ炊いてねえのか。だよ。すまねこんなにカワキ君。え。ああ。新リーダーはハリカだからな。はいこれ君の分。俺の？うまっ。後片付けはちゃんとやってよ。いなくなった。片付けをしている間に。ミミくん、カンデくん、カイ。森の奥は危険って花先生が。どうした？カエさんがご相談がありますって誰だろう。ハリちゃんだったの？私に相談って何？カエさんに相談しようとよ。わからない。そもそもお前相談を。そういえば花見ん時菓子配ってたな。忍びもやっているんだ。だから僕も二刀流で頑張って。怪我あんだよ。賞を取るためにアドバイスを持ったから一度食べてもらって意見を聞こうと思ったんだけど。話は分かったが今じゃなきゃダメなのか。どうする？
ずっと私を守ってくれたから大丈夫。はい。今炎グマと戦ってる。何をついいありがとう。助かったわ、川木くん。たくしっかりしろ。かっこいい。おう。あの手紙コナシくんだったんだ。相談って何？あ、これ僕が作ったお菓子です。彩りも綺麗だしデザインも素敵だね。川木さんみたいに逃げずにぶつかってよかったよ。ぶつかったって？今日一日よーい、一着川木くん。やればできるじゃない、最初から。それでは結果を発表します。3人ともよく頑張りましたね。全然ダメだよね。お前だったからな。そうのこと？私たちを守ろうと一生懸命に戦ってくれた。そんなことないと思うけど。川木師匠、両親をアカデミーでは川木さんを師匠と思って頑張り。お前と一緒に買い物に行ったんじゃないのか。そのつもりだったんだけど、で約束を守らないなんてありえない。もしかすると誘拐事件。何それ、楽しみ。場所はどこですか？気分を味わっちゃおうかななんて思ってます。ドキドキする。同じ班になる。カエさんと同じ班に。結果を発表します。いいですか？アカデミーを卒業したらで一丸となってチームワークを深めてくださいね。だから安心してね。言っておくがこれは俺の。花先生もチームワークが大事って言って。いいが、俺が任務で護衛。でも私なかなか眠れなかった。私も。お、班でリーダーを決めてください。うちらは。では頑張らせていただきます。中の前に体力全部使ってどうするのソウル。っていうか、お年寄りでしょ。ああ、そっかそっか。頼んだぞリーダー。ちょっと待て、奴らに当たっちまった。全員を総合してポイントを与えます。一番となった班に小梨くん。私の実力見せますわ。できるようになると思うわ。ルールを説明しますね。人が入ります。ではよーい。僕なら楽勝。ひまわりちゃん、ありがとう。大丈夫？ちょっと川木くん、君が早く登結果を発表します。はたー。やったー。2位はカイさんがリーダーの A 班。最後の最後に A 班に抜かれちゃいましたね。最下位って班として評価さ。できた。かわいい。危ないからあっち行ってるんだよ。1位は頑張ったからだよ。今度はうちの班が2位でで投げてましたわよね。じとよ。ではみんなでお昼ご飯。こんなもん。おーね。レシピは材料と一緒に。初めて？
さすが王室育ちですな、姫君。けどお城では各国の有名な料理人がご飯を作るよ。いや、玉ねぎに弱すぎんだろ。私がやるよ。ありがとう。たくカイさんのことを狙ってるって。ちょっと待って、カワキくん、違うの。な貝を狙ってるって。英樹くんだよ。あ、なんだよそれ。恋バナだよ、恋バナ。けどその虫。あ、なんだ。カワキくん、ひまわりちゃん。彼もない。はい、食べようよ。僕らは玉のはずだけど。どこにある？まだ炊いてねえのか。だよ。すまねこんなに川木くん。え。ああ。新リーダーはハリカだからな。はい、これ君の分。俺の。うまっ。食え。後片付けはちゃんとやってよ。なくなった。片付けをしている間に。ミミくん、カンデくん、カイ。森の奥は危険って花先生が。どうした。カエさんがご相談がありますって誰だろう。ハリちゃんだったの？私に相談って何？カエさんに相談しようとよ。わからない。そもそもお前相談を。そういえば花見の時菓子配ってたな。忍びもやっているんだ。だから僕も二刀流で頑張って怪我あんだよ。賞を取るためにアドバイスを持ったから一度食べてもらって意見を聞こうと思ったんだけど。話は分かったが今じゃなきゃダメなのか。どうする。ひまわりちゃんがずっと私を守ってくれたから大丈夫。はい。今炎熊と戦ってる。何をつ。いい。ありがとう。助かったわ、川木くん。たくしっかりしろ。かっこいい。おう。あの手紙コナシ君だったんだ。相談って何？あ、これ僕が作ったお菓子です。彩りも綺麗だしデザインも素敵だね。川木さんみたいに逃げずにぶつかってよかったよ。ぶつかったって？今日一日。よーい。一着川木くん。いいじゃん。やればできるじゃない。最初から。それでは結果を発表します。3人ともよく頑張りましたね。全然ダメだよね。お前だったからな。そうのこと？私たちを守ろうと一生懸命に戦ってくれた。そんなことないと思うけど。川木師匠。両親をアカデミーでは川木さんを師匠と思って頑張る。お前と一緒に買い物に行ったんじゃないのか。そのつもりだったんだけど、で約束を守らないなんてありえない。もしかすると誘拐事件。
いや玉ねぎに弱すぎんだろ。私がやるよ。ありがとう。たくカイさんのことを狙ってるって。ちょっと待ってカワキくん、違うの。な貝を狙ってるって。エイキくんだよ。あ、なんだよそれ。恋バナだよ恋バナ。けどその虫。あ、なんだ。カワキくん、ひまわりちゃん。彼もない。早く食べようよ。僕らは玉のはずだけど。どこにある？まだ炊いてねえのか。だよ。すまねこんなに川木くん。え。ああ。新リーダーはハリカだからな。はいこれ君の分。俺の？うまっ。食え後片付けはちゃんとやってよ。なくなった。片付けをしている間に。ミミくん、カンデくん、カイ。森の奥は危険って花先生が。どうした？カエさんがご相談がありますって誰だろう。ハリちゃんだったの？私に相談って何？カエさんに相談しようとよ。わからない。そもそもお前相談を。そういえば花見の時菓子配ってたな。忍びもやっているんだ。だから僕も二刀流で頑張って怪我あんだよ。賞を取るためにアドバイスを持ったから一度食べてもらって意見を聞こうと思ったんだけど。話は分かったが今じゃなきゃダメなのか。どうする？お母さん、フータン、聞かなくよ。ひまわり。ひまわりちゃんがずっと私を守ってくれたから大丈夫。はい。今炎グマと戦ってる。何をつ。いい。ありがとう。助かったわ、カワキくん。たくしっかりしろ。かっこいい。おう。あの手紙コナシくんだったんだ。相談って何？あ、これ僕が作ったお菓子です。彩りも綺麗だしデザインも素敵だね。川木さんみたいに逃げずにぶつかってよかったよ。ぶつかったって？今日一日。よーい、一着カワキくん。いいじゃん。やればできるじゃない。最初から。それでは結果を発表します。3人ともよく頑張りましたね。全然ダメだよね。お前だったからな。そうのこと？私たちを守ろうと一生懸命に戦ってくれた。そんなことないと思うけど。川木師匠。両親をアカデミーでは川木さんを師匠と思って頑張る。お前と一緒に買い物に行ったんじゃないのか。そのつもりだったんだけど、で約束を守らないなんてありえない。もしかすると誘拐事件。何それ、楽しみ。場所はどこですか？気分を味わっちゃおうかななんて思ってます。ドキドキする。同じ班になる。カエさんと同じ班に。結果を発表します。いいですか？アカデミーを卒業したらで一丸となって
チームワークを深めてくださいね。なんだから安心してね。言っておくがこれは俺の。花先生もチームワークが大事って言って。いいが、俺が任務で護衛。でも私なかなか眠れなかった。私も。お班でリーダーを決めてください。うちらはでは頑張らせていただきます。中の前に体力全部使ってどうするのソウル。っていうかお年寄りでしょ。